マキマさんはね、ウィアーとか犬。わあ、かわいい。とんでもねえファムファタールなのにこのあざとさ反則技。これで与えたものすべて壊したヤバい女なの温度差で風邪ひく。マジで面だけはいい女。裏声で、はい、僕がテラミスですとかも言うぞ。犬が好きなのは支配の悪魔だからってのは確かなんだろうがそれを抜きにしても犬を可愛がってそうで可愛い。この可愛さなら本当に支配にさえこだわらなければ欲しかったもの全部手に入ったんだろうけど、悪魔である以上は難しいか。とんでもない悪魔のくせに可愛すぎて悔しい。この光景だけ切り取ればそうですねとしか言いようがない状況。マキマさんはね、飲み会が好きだし目はとか言うし、映画に感動して泣くし、レンジにハヤパイを殺させるし、偉い人との会談を怖がるしやること全部に愛嬌があるの。思えばマキマさんずっと一人ぼっちで悲しいな。支配の力なしでしたってそうなのプリンスとデンジくらいか。ワンコたちがマジでデロデロに懐いてる上にぶっちゃけしつけも甘めだから可愛がってたのはガチだと思ってる。あんなひどいことしたのにデンジ同様俺もマキマさんのこと嫌いになれねえ。なんやかんや人類のために色々してくれてるのは嘘じゃないからかな。